鳥の声。毎朝、森の中を散歩するのが日課だった。ある日、いつも聞こえる鳥の鳴き声が不気味に感じられた。まるで誰かが助けを求めているように聞こえたのだ。気になって、その声の方へ向かってみた。森の奥深くに進むと、古びた井戸が見つかった。中を覗くと、鳥の声がさらに大きくなった。しかし、何も見えなかった。家に帰ると、祖母が言った。その井戸には、昔行方不明になった人がいるって噂だよ。その夜、再び鳥の声が聞こえた。しかし、今回は家の中からだった。